けずにスタートを行きました。1周1番へ、1番のブス島が逃げる展開。仕掛けるのは3コースから3番柳生のバックに少々流れ切り、真ん中過ぎて5番のダムカー、後ろついて2番の宮野原。ここは2番手が水が 3.4 に広がります。スタートは前提正常でした。早くも1人抜け出して、1番のブス島先頭、リードは4停止。2番手が水、1番内伸びてきたのは6番の前田、さらには5番の中澤、2人が競り合う形の2枠。さあその前で中澤かわしにかかるも、内から今度は3番柳生の差し伸びてきた。2番手差し切りまして、ここで3番柳生が時計前は1停止半リードを取ります。その後ろは外5番の中澤、内から2番の宮野原と追う展開。今度は内やってきた。さあ宮野原が2番手競りかける、待って差し返す展開になった。3番の柳生差しが決まります。中澤も差していきましたが、ここで2番手3番柳生が1停止半とリードを取ります。アウトコースにつける宮野原、そしてもう1回内から追います5番の中澤。2着争いは2周2枠の旋回、やってきた内から5番の中澤先に回る。ここでも3番柳生が差し返しますが、今度は外全速ターン的に宮野原かました。ここで2番手2番の宮野原が一気に抜け出して、リードは3停止。すごいですね。お座りください。いやもう超緊張しました。はい、珍しくないですか。もう1年以上 SG の優勝戦乗ってないので、はい、緊張しました。いやいつもすごいお客さんなんですけど、はい、今日もありがとうございます。もうブス島誠大応援団がたくさんいらっしゃいますね、はい、いやもうね本当嬉しいですね。ありがとうございます、ね、タオルとかもいっぱい持ってくださって、ね、そのままそっくり桐生純平に変えるんでしょ。そんなことはないと思いますけど。、はい、大丈夫ですか。今日の調整はプロペラでしたか。まあ、ピストルリングと、プロペラやったんですけど、リングはかなり良くなってます。で、ちょっと2号艇の方が覗いてるかなっていう感じだったんですけど、うん、まあ、そうですね、スタートの体型な感じはしたんですけど、はい、はい、あ、はい、いいですね1幕ね、うんうん、回った後の瞬発力とかも、瞬発すぎてほう、スリップしてるので、明日はそこを修正しないとかなと思います。なるほど、はい、これは今日の1日緊張したという話ですけども、はい、もうベストの状態でしたか結果的に。いや結果はベストではないんですけど、はい、まあ、風と回りすぎが功を奏していいターンだったかなと思います。なるほど、はい、もうなんか戸田地元ではないんですが、はい、もう純地元みたいな感じのファンの方ですよね。まあまあまあ隣ですからね、本当にありがたいですも、はい、やっぱ関東開催でSG の優勝戦乗れるっていうのはもう名誉なことなので、はい、はい、嬉しいです本当に。そうですね、はい、いやもうもらった時は、はい、お手上げ状態だったんですけど、ほう、はい、ね、整備もかなりやらせていただいたので、はい、よかったです。はい、では明日、はい、残り1日です。最後にファンの皆さんに一言お願いします。そうですね、明日しっかり頑張ってここ戻っていきたいと思います。はい、ありがとうございます。頑張ってください。では最後にカメラサインをお願いいたします。ブス島誠選手に今カメラサインをいただいています。明日は優勝戦、はい、最後にガッツポーズお願いします。はい、ありがとうございました。いや、ありがとうという声が飛んでます。はい。ちょっとよだれ出てないから。すいません。いや、昨日も今日も1マークで。はい。展開ありますね、はい。そうですね。はい。月がありますね。はい。はい、自分なりに精一杯いきました。で、この後です。はい、内側の競り合いは見てました？もうそうですね。行ってくれるだろうと思ったんで。先頭まで届くんですよね。そうですね。ちょっと回った瞬間は、純平君のが前いるかなと思ったんですけど、はい、ちょっと追いついた感じはありました。そうですね、はい、で、2枠を先取りして一瞬1号艇がこうかかりましたけど、はい、冷静に、冷静でしたね、はい、はい、戸田の地で群馬勢が連勝ということになりました。
はい、今、ブス島さんがいい流れ作ってくれたんで、はい、よかったです。今のところ勝ち上がりを決めてるのは関東勢だけでということになります。はい、はい、あのどうですか、昨年クラシック優勝して今回連覇がかかる大会ということになりますが、はい、その辺でクラシックこだわりは、相性がいい大会だと思います。はい、はい、では最後にファンの皆さんへ明日ここ一番への意気込みを一言お願いいたします。はい、明日もこの月を生かして頑張ります。ご声援よろしくお願いします。頑張ってください。では最後にカメラサインをお願いいたします。はい、土屋内閣はまだまだ続く感じですね、この政権はね。最後ガッツポーズお願いします。はい、ありがとうございました。はい、お座りください。レース終えてまず感想一言お願いします。はい、疲れました。今回総じてスタートがあまり、まあちょっとなんか風が僕すごく分かりにくくて、やっぱ向かいが効いてたのかちょっと遅かったですね。ちょっとスリットラインの体型も微妙な感じですよね。まあでもフルダッシュでいけたので、なるほど、前にいる感じには見えなかったですね。ちょっと追いついたらかもしれないですけど。じゃあまあ解釈としては伸び返してるかもしれないということですね。まあフルダッシュでいった分、はい、はい、そんな感じはありましたね。調整はどのあたり今日はされました？あのしっかり回れるようにだけ調整しました。あの予選道中に比べるとかなり気温が下がってますが、その辺でこう変化というのは？そうですね、そこら辺がちょっと難しくて、はい、ギリギリまでやったんですけど、はいはい、吉川選手 SG4 年ぶりの優勝なんですね。あ、そうですか、久しぶりですね。はい、戸田の相性どうですか？改めて伺いますか。相性はいいですね。はい、はい、では最後にファンの皆さんへ明日優勝戦の意気込みを一言お願いします。はい、優勝目指して頑張ります。ご声援よろしくお願いします。頑張ってください。では最後にカメラサインをお願いいたします。はい、私たちの立場上こう、ね、何かこう全てが決まってからじゃないと断言できないとさ。ありがとうございます。はい、吉川元宏選手にお話伺いました。明日も頑張ってください。